はい、ご無沙汰しております。リゴロです。今日はですね、これですね、みんなの憧れ、ロトパックス。ね。これなんで憧れかっていうとですね、高いんです。これがね、ちなみにこっちが1万6000円弱、こっちが1万2000円弱なんですけど、これ単体ではね、言うてもそんなにべらぼうに高いわけではないんですけど、これをね、つけるためのお膳立てといいますか、そこにめちゃくちゃ費用がかかるんですよ。今回僕はサイドラダーにつけるわけですけど、サイドラダーに限らずですね、リアだったりとかね、あらゆる場所につけれるんですけど、どこにつけても高いんですよ。なので、僕は今回いろんなものを買ってですね、試行錯誤を重ねてようやく答えが出ました。通常の費用に比べて約その半値で、少しでもね、世のお父様方のお力になれればなということで、今回カスタムのねご紹介をさせていただきたいと思います。ほんと寒いんでね、今日ね天気なんだけどもうマイナス4度とか5度ぐらいいっちゃってるんで口が回らないぐらい寒いです。まずはね家の中で仕切り直していろいろご説明したいと思います。ロトパックスはですね専用のマウントがあって、そこに装着してロックする仕様になっていて、その専用マウントの装着が場所によって異なるわけですね。でまずロトパックスをどこにつけるか。ジムニーシエラの場合、サイドラダー、リアのスペアタイヤ周り、リアラダーに設置するケースがほとんどなんですけど、それぞれに設置方法がいろいろあって、左からサイドラダーの場合、ネオプロトさんでは専用のラダーがあって、ここにマウントを直接設置する仕様で、他にねブラケットなどを用意する必要はありません。同じくアピオさんからも専用のラダーが販売されてるんですが、両者ともまあまあなお値段なんですよね。ただネオプロトさんのものはワンチャン助手席側だったらノマドにもつけれるのかなとも思いますが、実際どうなんでしょうね。次にスペアタイヤ周りですが、ネオプロトさんから2タイプのものがあって、一つはスペアタイヤを外して汎用のベースを取り付け、そこにロトパックス専用のブラケットを別途用意して、そこにマウントを設置する仕様のものと、もう一つはアドオンタイプですね。スペアタイヤはそのままで、スペアタイヤのボルトを利用してブラケットのみを装着して、そこにマウントをつけるタイプの2種類があります。アピオさんのものだとタイヤを外して専用のベースを装着して、そこに直接マウントを設置するものが販売されています。ネオプロトさんのアドオンタイプとアピオさんのダブルマウントタイプは、そんなに費用はかからないんですよね。で次が IPF さんのリアラダーにブラケットを装着して、そこにマウントを設置するものがあるんですけど、これはリアラダーが IPF さんのリアラダー専用なので、 IPF さんのリアラダーをすでに装着済みの方は安くなるんじゃないかなと思います。見ての通りですね、何もないところからベースを用意するだけでもこんなに費用かかるんですよね。でそこに鍵付きの純正マウントが15,400円。例えばロトパックスのストレージボックスを装着すると各社このような金額になります。結構な金額になるんですよね。ではさらにですね、それぞれにウォータータンクと純正のコックを追加して2個装着した場合の合計額が、見ての通り恐ろしい金額になります。あんなただのポリタンク的なね箱を2つ用意するだけで、前後のバンパーを交換できるほどの金額になるんですよね。で僕の場合はサイドラダーに装着したかったので、先に説明した2社の専用ラダーの場合と僕が今回ね装着したプラントで金額のね比較をしてみたいと思います。僕は2つもともとねサイドラダー持ってたんですけど、高いやつなんで、安いサイドラダーでも再現してみたいと思って新たに購入しました。そこにマウントをつけるためのステーを約3500円ほどで自作して、トータルでねベースの部分だけで約1万2000円ぐらいで済むわけですね。最近になって純正の5分の1ほどの価格で中華製の格安マウントが出回るようになったんですよね。でそこで Amazon で売られてるものを試しにいくつかね購入してみました。でこれが大きいんですよね。なのでストレージボックスだけの場合だと約3万円ほどでね装着ができます。さらにウォータータンクを追加して、コックというか、蛇口もね、純正のクソ高いやつではなくてアウトドア用のポリタンクにね付属しているものを流用したので、2個装着した時の合計金額がなんとこれほど違ってくるわけですね。ポイントはですね、やはりマウントを純正品にするか格安中華製のものにするかです。で Amazon を見るとストレージ用、ウォータータンク用とね、別のもののように違う価格でねたくさん販売されてるんですけど、試しにそれぞれ購入してみたんですよね。あとは安いものと少々お高めのものもあって、いろいろ買ってみたわけですよね。そして比較したんですけど、全て同じものでした。鍵も同じです。なので最も安いものでよろしいかと思います。じゃあ純正品と比べてね品質的にどうなのか、映像ではね鍵なしのタイプではありますが、純正品のマウントとね比較したわけですけど、質感重量感的にほとんど差は感じませんでしたね。一部ねボルトなどの大きさが若干小さいかなって感じる程度の違いはありますけど、構造上何ら問題ないレベルなんでね、表面のロゴだけで5倍近い価格差なんだなと、ほとんど差のないクオリティなんですよね。サイドライダー本体は表面がチッピングっぽい塗装で、思ったよりも軽くて、ボディとの接触部分の保護パッドもしっかりしているし、マグネットも超強力なので、これでよろしいかと思います。サイズはこのような感じになります。
はい、一時停止してご覧ください。次にマウントをつけるステを作るわけですけど、まずは完成品の状態をお見せしたいと思いますけど、はい、2種類のサイドラダーで試したんですけど、ベースとなるステーはバイク用のスチール製のもので、4個でね、1500円程度で格安の割にシリコンゴムもついていて、これがねすごく使えるんですよ。でただ問題もあって、付属のボルトが短すぎて使えないので、長いものを別途ホームセンターで買う必要があります。あとゴムがねかなり分厚いのと、きつく締めてもゴムの遊びでね若干ぐらつきますけど、4箇所で止める仕様になってるんで、強度的には全く問題ありません。逆にゴムが厚いことでボルト締めの微調整ができるのと、振動を吸収するのでボルト類が緩みにくくなって逆にいいのかなとも思いましたね。4箇所にベースを設置して、そこにちょうどいい具合のジョイントプレートを2本つないで、その真ん中にマウントを装着するっていう DIY です。でこのジョイントステイを選ぶのに非常に苦労したんですけど、ラダーが2種類あったのでね、若干長さが違うんですけど、この2つのプレートがですね、見事にね両者にシンデレラフィットしたんですよね。細い方は僕が持っていたラダーにだけフィットしますけど、太い方は両方のラダーに対応してます。このジョイントプレートの類は似たようなものがホームセンターにあるんですけど、通販ではなかなか見つからないので、このサイズ感で合うものをねお探しいただくしかないですね。はい。それ以外は概要欄に記載してますんで。で、ポイントは、ジョイントプレートとマウントの間に何でもいいのでね、このくらいのスペーサーをかませるってことですね。僕は普通のボルトを使いましたけど、これをしないとですね、ジョイントプレートとベースをつなぐボルトにロットパックスが干渉してしまうので、このステーとベースをつなぐボルトの厚さ以上のスペーサーをかませる必要があるんですよね。ただし、あまりスペーサーが厚すぎても、今度はマウント用のボルトの長さが足りなくなっちゃうので、ジョイントプレートの厚さも考慮しつつ、スペーサーの厚さを考える必要が出てきます。実際はギリギリ干渉はしないんですけど、やはり車なんでね、振動とかでロットパックスの裏側に傷がつく可能性もなくはないので、念のため裏側にクッション材を貼り付けてます。これらもろもろのパーツを合わせると、ジョイントプレートの大きさにもよりますけど、だいたい3500円ほどかかる計算になります。でパーツの取り付ける順番なんですけど、映像では僕がもともと持っていたラダーなんですけども、8000のラダーでもね手順は同じです。まずはバイク用のベースのステーを4箇所このように仮止めします。次に中華製のロトパックス専用マウントを組み立てておきます。ジョイントプレートとマウントの間にスペーサーとして M 字のナットを挟んで、マウントに付属するボルトナットで締めます。ワッシャーも一応かませてます。そしてマウントが中央に来るようにしっかりと本締めするわけですね。できたものをバイク用のステーに M8 の黒いボルトナットで締めるわけですけど、この時にラダーにつけたステーと交互に本締めしていくようにします。このバイク用のステーを締めていくと、ジョイントステーの穴の間隔が若干開いていくので、状態を見ながら交互に締めていくのがよろしいかと思います。はい、ご覧の通り、強度はね問題ないかと思います。発生のラダーの場合の取り付け映像はこのようになります。やはりですね、ジョイントプレートはこの大きいタイプのものの方が、両方のねラダーに対応しているし、若干穴もね余裕があるし、強度も増すので、このようなタイプのものをおすすめします。でこれはね1本あたり650円ほどで少し高いんですけどね、ここで一つ大きな事件が発生します。でロトパックスのウォータータンクの方ですね、なんとマウントに引っかかって入らないっていうね。いやいやこれパチモンなのって一瞬考えましたけど、ストレージボックスの方はね問題なく通せたので、マウントが原因ではないことは明らかだったんですよね。で純正のマウントでも通らないので、個体差かなと思って、一回返品しまして、でまた別のものを買ったわけですけど、同じく入らないんですよね。で思いっきり押せばね通せないことはないんですけど、この映像を見ての通り、潤滑剤を塗ってもキツキツなんですよね。もうこれ削るしかないってことで、ヤスリでゴリゴリシコシコこすりました。傷にはなりますけど、どうせこの辺はね使っていけば傷はついていくだろうし、見えない部分なんで、これはね両脇のところが詰まり気味だったんですよね。でだいたい左右合わせて1ミリ分ぐらい削って、上下もね軽く削ることでなんとか貫通しました。でこれはロットによって個体差があるんじゃないかなと思われますので、こういうこともあるんだよということでね、参考までに。あとシエラのミディアムグレー用のタッチペンを持ってたので、ロゴのところだけね、いたずらに塗ってみたわけですけど、いかがでしょうか。寒い寒い。よしつけたいと思いますけど、僕が持ってるサイドラダーはもう今回ねご紹介した安いサイドラダーも、ここの上を押さえるボルトがですね同じなんですよね。それぞれね1個ずつロックボルトっていうんでしょうかね、はい、これをつけて、はい、盗難対策をしつつ取り付けたいと思います。はい、こういう感じですね。まず仮止めして、結構ギリギリやな。ギリギリどころか収まんねえじゃん。おい、参ったぞ。
8000円のやつ、これ両端じゃないですか。これ真ん中だけで押さえちゃうので、これはうまくはまるんですよね。こういう感じでね、こっちにロトパックス、こっちにトラクションボードとスコップみたいな感じ。ちょっと飛び出ますけどね、後ろね。はい。まずはこのパターンでやっていこうと思います。ストレージをつけます。ね、まあ、鍵は後ほどつけますけど、バッチリです。うん。いいんじゃないですか。じゃあ反対側ね。手がかじかんで何もできねえ。きついわ。こっちはタンクだね。よいしょ。いい感じ。はい、ロトパックスの設置の基本なんですけど、この真ん中にこれを通してね、はい、これ2つあるんですけどね、はい、この辺これ縦にして外側のを回していくと一緒にこの内側のも締まっていく、そんな感じですね。できつくなるまでやって、はい、最後にこれロックね、1個目と2個目が貫通するわけですね。はい、そうするともう回らなくなるのでロックできるという仕組みですね。ちなみにこれ別のこれ反対側につけたやつなんですけど、別のところで買ったやつですよ。ちゃんと鍵が合うんですよね。はい、共通してます。タンクなんです。実際これどういう風に使うねんってことなんですけど、僕の場合キャンプで、あとは海でいろいろ洗ったりするのに使うんで、このままだとねこれ 7.5 リットル入るので結構重いんですよ。今空ですけど、なので実際使う時はこういう感じで逆さまにしてここから出すわけですけど、問題はですね、こうやってロックを外しながらこれ回すんですけど、取れます。でこういう風な感じになってるんですね。でこれをまたこうつけてロックしますよね。こういう感じで使う時はこう回してペーってやるのもいいんですけど、外れないとも限らないんで、あとは拡張アダプターがあるんで、拡張アダプターをつければね、この間にもう1個分ねこれつけれるんで、それが回るんで、2枚重ねられるわけですね。こういう風に水はこういう風にね回せばいいんですけど、現実こういう風に逆さまにしてつけるしかないんですよね。あとこうとかね逆もできるんで、はい、いいんですけど蛇口がないんですよ。もうここで押さえるしかないんですね。これはちょっとダメだろうということで僕買ったのが別のタンクについてたね、径が5センチのタイプね。これを使うともうこれ使えないんだよね、これね。実際純正のやつはどうすんだよってね。お飾りで置いとくにはいいんですけど、実際僕はちゃんと使うので向きもいろいろ変えれる。ここに蛇口があってひねれば出てくるという、そういう仕様になってます。水満タンにしました。はい、出ましたね。いいよいいよ。エアが入んないと勢いよく出ませんけど、いやこれぐらいでちょうどいいかなっていう、なんかおじいちゃんのおしっこみたいですけどね。でこの向きはいくらでも変えれるんで、はい、好きなようにできると思いますけどね。これいいね。ゴムキャップみたいななんかいいものがあればつけたいなとは思ってますけど、はい、これ止めるしかないのよ。どこにもストッパーがないので回してもダメだし、やっぱりこういう蛇口は必須ですね。ロトバックス純正のものもあるんですけど、もうそれだけでね6000円ぐらいするんですよね。僕はもうこういうので十分だと思います。5センチの径のものでいろんなタイプあると思うんで、ただ単品で僕見つけられなかったんで普通のもうタンクを買っちゃいましたけど、これとは別でタンクで別に蓋がついてるんで、はい、普通にタンクとして使えちゃうんで、僕は2000円のタンクを買うことをお勧めします。これ一応パッキンついてるんですけど、ちょっとね強く締めないと水が漏れてくる感じがあったので、この5センチ用のパッキンもう1枚かませてもいいかなと思います。はい、ということでね、今日向きを変えてこっち側につけました。反対側についてたんですけどね、今回はですねとにかく安くをモットーにカスタムしたわけですけど、それでもねやっぱり意識しなきゃいけないのは安全性ということでね、各社ね出されてるパーツに負けず劣らずというか、しっかりしたなんだろうな堅牢性というのかな、我ながらよくできたなと思います。いい感じで、はい、固定されております。あとは車検ですよね。サイドラダー自体はですね指定部品に該当するので、サイドラダーだけだったらつけた状態でも車検は通るんですけど、いろいろごちゃごちゃつけてるんでね、車幅、片側1センチ以上も出てるんで、車検の際はですねこのラダーごと外した状態で車検に出すという大前提の
元のカスタムでございます。あとはセキュリティですかね。まあこういった鍵もそうなんですけど、あとこのロックボルトですかね。僕もねロトパックス、純正のロックなしのタイプをねつけてたんですけど、出かけた際とか夜とかね、もう気になって夜しか眠れなかったんで、やっぱりロック付きをおすすめします。で今回のそのカスタムの、弱点を強いてあげるとしたら、やっぱりこういろんなパーツ使ってるじゃないですか。なので、サビですよね、ボルトとかナットとかステーとかね、できればこの施工の際にねもう防水処理しといた方がいいと思うんですけど、僕ちょっと急いでたんでねしなかったんで、ちょっとね暖かくなってきたらね防水処理しとこうかなと思ってますけど、あとは緩みとかね、いっぱい、ね、ボルトとか使ってるんで緩む可能性もあるので、ね、やっぱ車なんで、それちょいちょい、チェックしなきゃいけないのかなっていうところぐらいですかね。今回ねだいたい一発3万円、こちら2万円ぐらいですけど、決して安くはないカスタムでしたけど、その価格なりのカスタムだったんじゃないかなと非常に満足しております。今回はこっちの方で説明しなかったですけど、別の動画でちょっとご紹介しようかなと思ってます。余裕のある方はね是非トライされてみてはいかがでしょうか。ということでゆうごろうでした。ではまた。